はい、どうも峰島です。今回はこれこれさんを通報している折原くんの件なんですけども、一回動画出したんですね。そのお話で僕は今回中立を保って活動しようと思ってたんですよ。その折原くんと連絡が取れるんで、まあ、動画にできるような内容だったら動画にしていこうかなと思ってたんですけども、中立ではなくて完全に僕はこれこれさんを今回は支持したいと思います。というのもですね、僕は中立だよって言ってるにもかかわらず、彼がですね、折原くんが僕のツイッターに絡んでくるんですよ。僕はだからこれこれさんを通報する気も全くないですし、この通報に協力する気もないんですね。あくまでも中立の立場で、なんか動画にできるネタがあれば動画にしていこうかなっていうスタンスでやってたんですけれども、そういう疑いをかけられるようなツイッターで絡みをかけられるんで、これこれさん支持にしたいと思います。そもそもなんですけども、僕もずっと鴨頭義人とか真子成とか池早とか、そういう人間に去年の年末ぐらいからずっと通報されてるんですよ。動画を一回このチャンネルは消えてしまったんですね。だから今折原くんがやってることは、そういう風にまあ著作権を買い取って通報してるらしいんですけれども、同じようなことをこれこれさんに対してやってるんで、その辺も共感できない部分はあるんですよ。自分がやられて嫌なことをこれこれさんもやられてるわけなんで、だからその辺もね、すごくやってることが共感できないっていうかと思ったので、これこれさんの支持という形を取りたいなと思ってます。せっかくこうやって YouTube チャンネルを育てたチャンネルが通報によって消えてしまうっていうのは、やっぱり YouTuber としてはね、許せないことだと思うんですよ。折原くんの言い分としては、著作権買い取ってるから正規のやり方なんですっていう話なんですけれども、まあどうなのかなっていうのはあります。そこはなので、これりすさんとかこれこれさんも含めて、もし僕は一切通報しませんので、僕の名前とかで通報されてて、これこれさんの動画消えるようだったら僕に言ってください。その通報は不正な通報なんで、僕の方で取り下げますんで、そういうことはしないとは思うんですよね。ツイートもですね、昨日絡まれたツイートが引用リツイートでですね、またまただったら峰島社長が許可した動画消えてるのなんでなんですか、わらわらって言われてるんですけど、これは僕は許可してないんですよ。何にも消えてるのはっていうのは、これこれさんの動画が、その僕がこれこれさんの動画に出た時にその部分をカットしたみたいなんですね。だから仲間だと思われてる、折原くんと僕は仲間だと思われてるんで、そこをカットしたっていう話みたいです。動画内で僕が青汁王子のね、スタッフからもらった動画があるんですけども、それをこれこれさんのところに垂れ込んで、ライバーの飯田さんの件でですね、それで僕もね、あの時はテンパってて、それを出していいのか出してダメなのかっていうのを許可もらいながらちょっと話してたんですけど、それが消えてるって話ですね。僕は全く一切通報しませんので、本当にこれは間違いありません。これこれさんのその気持ちもすごいわかるんですよ。せっかくその育ててきた YouTube のチャンネルがそういう風に正規のやり方でやってるって言ってるんですけど、通報で消えちゃうっていうのは、だから僕も通報されてチャンネルバンになってる人間なんで、同じ YouTuber 同士であれば言いたいことあるんだったら、やっぱ YouTube チャンネルでこうやって言った方がいいと思います。だからその辺が共感できないなっていうのがあるんですよね。ぶっちゃけそのなんで通報してんのっていうのを先日連絡取って動画で撮ってきたんですよ。まあこれ公開していいっていうことは言われてるんですけれども、そうやってツイッターでめっちゃ絡んでくるんで、その辺も踏まえて公開するのかどうかちょっと僕迷ってます。今これリスさんにもすごい誤解を与えてると思うんで、仲間で一緒にやってるってわけじゃないんですね。そこをよく理解していただいて、その上でこれリスさんもそのなんで通報してんのか、折原くんがなんでこれこれさんに攻撃をかけてるのか、この辺を聞いてきたんですよ。これをこれリスさんもその辺見たいって言うんであれば公開しようかなと思うんですよ。もちろん今僕がこれこれさん指示をするって言ったんで、折原くんの方からやめろって言われたら公開しませんけれども、その辺の意見をみんな聞きたいなと思います。今仲間だと思われて動画アップしたら、峰島やっぱりお前は折原と同じだって思われちゃうんで、そういう見方はされたくないんですよね。不必要に絡んでくるんで、もうちょっと僕も仲間で一緒に協力してやってるとは思われたくないんで、そういうのがあったんで今回は本当の真実の話をしました。でこれこれさん、本当に僕の名前とか本当に動画消えちゃったら連絡ください。それ不正な通報なんで、僕の方でちゃんと僕の名前でやってるんだったら取り下げ絶対しますんで、それはという報告の動画と、なんでやってるのかっていうのは、だけど僕通報じゃなくて本当に YouTube で活動する人間だったら動画を作った方がいいと思うんですよ。例えばこれこれさんのやってることに納得いかないとかそう思うんだったらね、動画を作ってこういうところがこうこうこうで納得いきませんよってやった方がいいと思うんですよね、通報じゃなくてね。という僕の意見もちょっと言っときました。僕も通報されてチャンネル消えた人間なんで、気持ちはめちゃくちゃそれはわかるんですよ。ただまあ僕はそんな折原くんに対してめちゃめちゃ連絡取ってるわけじゃないんで、まあこれこれさんになんか裏情報教えろとか言われてもそんな情報は持ってないんで、そこら辺は協力はできないかなとは思うんですけども、僕の名前で通報されたって言うんだったらそれは取り消しますんで、いつでも連絡くださいという感じで、動画を公開するかどうかっていうのはこれりすさん特になんですけども、ちゃんと僕の立ち位置が分かった状態で公開してほしいっていうんであれば公開しますけれども、いやお前折
折原の仲間だろうってその状態で公開しちゃうとすごい誤解を生んでしまうんで、そういう状態であれば動画は出さない方がいいんじゃないかなと思うんですよ。なんで攻撃してるのかっていうのはこれこれさんとかこれさんにとってもその折原くんの今の状況とかどう考えてるのかっていうのが分かる情報なんで、その辺は貴重な情報になるんじゃないかなと僕は思ってます。ということで最初僕中立でこの話は取り上げていこうと思ったんですけれども、なんか巻き込んでこようとするんで、僕はだから折原くんのその通報とかには協力はしないし、まあ動画の話題になるんだったら取り上げようかなぐらいの話だったんですけども、仲間にしたいっていうか巻き込みたいっていうのはすごい強かったみたいなんで、それは僕はできないと思うんで、しかも僕も通報されてた人間なんで完全にまあこれこれさんの指示に回った方がいいんじゃないかなと思いまして、今回の動画は撮らさせてもらいました。協力できることであればチャンネルを守るっていうことについて、これこれさんのチャンネルを守るっていうことについて協力、僕で協力ができることであれば協力します、という感じでございますね。誤解を与えてる部分がツイートをめっちゃされたんで多いんじゃないかなと思ったんで、その辺の説明の動画になりますね。あとはその折原くんにインタビューした動画っていうのはコメント欄見て、特にこれりすさんですね、希望が多ければ出そうと思いますし、いやお前折原の仲間だからいいよ動画はっていうんだったら出さない方向で考えますんで、ぜひこれりすさん特にコメントいただければと思います。なんか誤解を本当に与えてるなっていうのがちょっと動画出して思ったんで、どっちかっていうと本当にだからチャンネルを僕も通報されて潰された人間なんで、これこれさんの気持ちの方がもうなんかすごいわかるんですよ。今どういう状況になってるかわかんないですけど、チャンネルを守るということに関してはご協力していきたいなと思います。今回は以上になりますんで、動画出すか出さないかはわかりませんけれども、もし出す場合で見たいなっていう場合はチャンネル登録していただけるといいのかなと思います。それじゃね。